こんにちは。今日はコロナによる外出自粛で外に出れないので、自宅の駐車場でキャンプやってます。陣幕で視線遮って、あとパンダ TC でやってます。今日泊まるわけじゃないので、中はねこんな感じでやってます。今日はこのニューアイテム、これ俺のかまどを作ってるメーカーが出してる、一応薪ストじゃねえや、焚き火台なんですけど、火炎木って言います。キャンプ自粛してるとね、いろんなネットとかキャンプ関係のねネットとか見ちゃうので、見つけて頭の中で妄想が膨らんでポチっちゃいました。で今日はね、今からこれのね火入れしたいと思います。それでは火炎木にね火入れします。これスノーピークの焚き火台 L なもんで、だいたい大きさわかるかと思いますけど、ファイヤーボックスを一回り大きくしたぐらいかな。なんちゅうの、そろばんみたいな形になってます。コンセプトが、縄文時代の土器をそのまま真似したやつみたいなんで、ちょっと今ね風が強いのであんまり長時間やれませんけど、今日夜中か暗くなってくるとね、かなり風が止むみたいだもんで、その時もう一度ねアップしたいと思いますけど、とりあえずこいつね煙が出ないらしいんですよね。ちょっと着火してみます。今日はね、これ羽釜とかついてるもんで、これでご飯炊いたり魚介類を焼いたりして、飲みをですねメインでアップしたいと思います。案外いいですねこれ今初めて火入れた。いいじゃん。
入れますわ。今ちょっとね、まだ風が危険だから、ここは住宅地なのでね。メキシコシティ、薄暗くなって火炎もいい感じですね。これ結構いいですよ。今日はでもあんまりこれ街の中だもんね、市街地っていうか住宅街だもんで焚き火できないので、山やりませんけど、焚き火バンバン入れると面白そうですね。風がちょっとあるんだよな今日。よう燃える。今火炎模擬でサザエ焼いてます。の間が午後3時2分から通行止めになっています。このほか中国道をはじめ中国地方の高速道路はいずれも順調に流れています。高松道や徳島道、松山道、高知道など日本道路交通情報センターの小柳がお伝えしました。うまい。よっしゃ。
う一本あったかな。ビールラストだ。ビールラスト。火炎模擬結構いいですね。まあ風がないもんで火くべてますけどいいっすわ。火がまっすぐ上がる。なんとも言えん。これはいいわ、面白い。あんまりくべると家キャンも良かったです。まあでも本当は外でキャンプしたいですね。早くコロナが収束してくれるといいんだけど、昨日ちょっとネットで見たんだけど直射日光だとか高温湿度に弱いってことで、これからまあ気温も高くなるしね、直射日光や紫外線も強くなるので期待してます。特に直射日光に弱いってことで野外で遊ぶことを推奨しますなんて言ってもらえると大変助かりますね。早く収束しますように祈ってます。それでは今回の家キャンはこれで終了にしたいと思います。
ございます。今日2日目ですけど、まだどうせ外出しないので、もうちょっとね、楽しみたいと思います。まずは、朝ビーっていうか午後ビーだな、やります。火炎巻き、今日ちょっともう一度火つけてみたいかなと思います。風もないしね。ちょっと焼けていい色になりましたね。これね、軽いんですよ。すごい軽い。600g だったかな。逆にチャッチーかなと思うんですけど、でも結構炎が高く上がって面白いですよ。これすごい軽い。ファイヤーボックスなんかと比べちゃうと全然ですよ。あとファイヤーボックスね、焚き火だけに使うならいいんだけど、料理とか使うとね、くっちゃくちゃ錆びちゃうんですよね。これは別に錆びてもいいかなと思って。あと下に落ちるでね、いろんな汁とかがで、ちょっとホットサンドやりたいと思います。まずはトマトで、オピネル。俺のオピネルだってさ、トマトぐらい切れるんだからね。少し磨いたんだから。これを薄く切る。これはおい。これは
サンドに挟むんだけど、これを取っちゃおうか。コールマンのピクニックストーブ、この、ヴィンテージのガスがついてるガスがボンベいいでしょう。でもね、これはフェイクで、中身は岩谷のガス管なんのミニサイズなんですよ。そっかや。もっと行くか。すぐ近くにコンビニがあるので、なくなったらそこに行きゃいいんですよ。良さそうだ。こっちもいいじゃないですか。よし、いただこう。あ、汚れちゃった。ちっちり。
甘みがちょっと切れたので、近くのコンビニで歩いて仕入れてきました。お母さん食堂、ごま油と生姜が決めて、きゅうりのおつまみっていいのかな、間違ってねえけどな。この酒うめえな、案外。